どうも、ヒロです。お願いします。18、近畿地方。近畿地方西部の神戸市がある県。兵庫県。近畿地方北部の金閣で有名な都道府県。京都府。近畿地方北側東の琵琶湖がある県。滋賀県。近畿地方の中心で人口が一番多い都道府県。大阪府。近畿地方中央の法隆寺で有名な県。奈良県。近畿地方南側東の伊勢神宮で有名な県。三重県。近畿地方南部のみかんの栽培が盛んな県。和歌山県。近畿地方南部にある林業が盛んな産地。紀伊山地。滋賀にある日本最大の湖。琵琶湖。琵琶湖でかつて発生した水の色が変色する現象。赤潮。琵琶湖から大阪湾に流れる川。淀川。京都と福井の間の日本海側にある湾。若狭湾。淡路島と徳島の間にある渦潮で有名な海。鳴門海峡。和歌山にある日本最大の半島。紀伊半島。三重にある真珠の養殖が盛んな半島。志摩半島。漫画で覚える見るだけ授業。近畿地方北部の冬に雪や雨が多い気候。日本海側の気候。近畿地方中央の一年中雨が少なく温暖な気候。瀬戸内の気候。近畿地方南部の夏に雨、冬に晴れが多い気候。太平洋側の気候。漫画で覚える見るだけ授業。大阪にある淀川の下流に広がる平野。大阪平野。大都市に出荷するために周辺で行われる農業。近郊農業。
京都で作られている農作物。京野菜。和歌山で作られている農作物を2つ。みかん、梅。兵庫の淡路島で作られている農作物。玉ねぎ。紀伊山地で作られている木材を2つ。杉、ヒノキ。三重、志摩半島の複雑に入り組んだ海岸線。リアス海岸。志摩半島で盛んな養殖。真珠。漫画で覚える見るだけ授業。大阪を中心とする中小企業が多い工業地帯。阪神工業地帯。阪神工業地帯は戦前は何々、戦後は何々で発展した。この括弧に当てはまる言葉を答えましょう。戦前は繊維工業、戦後は金属工業。阪神工業地帯で地下水の汲み上げで起きた現象。地盤沈下。騒音を防ぐために大阪湾に作られた空港。関西国際空港。漫画で覚える見るだけ授業。大阪、京都、神戸市を中心とする地域。大阪大都市圏。都市で住宅が不足して郊外に作られた新しい住宅地。ニュータウン。江戸時代の商業の中心地、大阪の別名。天下の台所。大阪は現在も問屋街で何々業が盛ん。この括弧に当てはまる言葉を答えましょう。卸売業。京都、奈良は長く政治の中心だったため何々と呼ぶ。この括弧に当てはまる言葉を答えましょう。こと。兵庫の県庁所在地で造船業が盛んな都市。神戸市。神戸市にある最初の人工の島。ポートアイランド。国や地域の自国の基準となる罫線。標準時四五線。日本の標準時四五線が通る都市。兵庫県明石市。1950年代に三重県で起きた公害病。四日市喘息。漫画で覚える見るだけ授業。
京都や奈良の町や寺は何々として世界遺産に登録されている。この括弧に当てはまる言葉を答えましょう。文化財。京都市では建物の高さが何々で制限されている。この括弧に当てはまる言葉答えましょう。条例。兵庫にある世界遺産の城。姫路城。奈良にある聖徳太子が建てた寺。法隆寺。奈良にある大仏で有名な寺。東大寺。京都の有名な伝統的工芸品。西陣織。京都の八坂神社で行われる祭り。祇園祭り。滋賀の有名な伝統的工芸品。信楽焼。漫画で覚える見るだけ授業。